はい。何が起こった？いい、大丈夫、大丈夫、大丈夫。よし、じゃあ板持ってまた向こうまで行こう。さらに上。どうかちょっとね。行ってる、行ってる、行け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 。両方つけるんですよね。まだもうちょっと向こうまで行くよ。ここ真ん中だから、ゲレンデの真ん中だから危ないよ。もっと上があるんですか？もっと上もあるけど。おいで。じゃあ今度は両足つけるからね。ほい。待って、その向きでつけちゃったらスーって滑っていっちゃうから、板履くときは必ずこっちか。横向きにして逆逆。板つけるよ、板ほらつけるよ。今度両足よいしょ。こっちまでおいで。はい。もうちょっと離れて。はいはい。もうちょっと離れて、こっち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 。はい、両足つけるよ。で紐もつけて。やべ。こうか。あれ？こうじゃないの？合ってるよ。オッケー、これでで。紐もつける。どうやってやるんだ？できてないとつま先ね。逆から後ろから回す。そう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 。紐もつけて。おーい。早くついてくれよ。逆で後ろから回す。これでまた。その向きでつけちゃうと滑っていっちゃうから、こっち向いてこっち向いて。そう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 。そう。ついに。もっと下、もっと下。はい、今度こっちの足もつけちゃう。座っちゃってもいいよ。やべ。いや、だからどっち？あれ？あー、取れろ。ちょっと待って。取れろ。違うな。こっちはここにもう一個ベルトがあるから。そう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 。これとこれ。2人？お疲れ様です。全然大丈夫よ。ちょっと待って、まだ動かないで。つけれる？このブーツ滑ってると緩くなっちゃうんですけど、同じやつかな。多分ロイヤルのやつと一緒っすよね。壊れちゃってんじゃない？ロックが甘いってことですか？わかんないけど。今みんなそうなんだ。あれ？どうやって動くのこれ？ちょっと待って、開けた？すごいじゃん、GoPro つけてんじゃん。やっと動けた。はい、じゃあ立って。まだちょっと動かないで。で、さっきは片足だけつけて進んでったよね。はい。それを今度両足少しずつ進んでいく。おお、両足だったら簡単なんじゃないか。つま先を上げて、かかとにエッジを体重をかけて、そうそう、まっすぐ進んでいくよ、まっすぐ。あんまり下見ないように。そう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 、うまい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 。いやー。
そしたらこれどうやってやんだっけ。そうそうポローンってうわ、痛い。どうしようこれ。まず転がって、ちょっと待って、今ちょっと待って今こうなってるでしょ、こうなってるでしょ、じゃあこのままぐるぐるってまず回って、それ立てるで、今逆の向きになっちゃってるから、でもう一回座って、もう一回座って逆で板下にして立ってごらん。ゆっくりつま先上げて、よっ。うわー。なんで、うわ。うわー、どうぞ。こっちで、こっちで。うわー、もう。いや。もうなんでよ。あれこんなのが。はいでなんだこう。動けねえ。動けねちょっと待って、じゃあ押すよ。え。How do I stop this? こっちに行って。 How do I stop this shock mark? はいはいはい。うわー、無理だよまだ。やっとだ。